皆様こんばんは。東京都議会の保坂正弘でございます。本日は江戸の美、今日からですねプロジェクションマッピングでオープニングセレモニー、そして2月4日まで開催ということで、今日しっかりと皆さんプロジェクションマッピング、そして和楽器の演奏を楽しんでいただきまして、そしてまた明日から南千住にかけて歩いていただき、商店街を堪能していただきたいと思います。東京都の小雪支援型の事業でございますので、台東区と荒川区が連携して商店街を広域で盛り上げていこうという事業でございますので、ぜひとも今後ともよろしくお願い申し上げます。このイベントが盛大にそして成功されますよう心より記念を申し上げまして、挨拶に返させていただきます。本日はおめでとうございます。保坂様ありがとうございました。続きまして前東京都議会議員泉博史様、よろしくお願いいたします。皆さんこんばんは。ご紹介をいただきました前東京都議会議員の泉博史でございます。我々の挨拶がだいぶ続きましたが、これは暗くなるために皆さん方にお待ちいただくための余興の一つだとご理解をいただきたいと思いますが、もうだいぶ暗くなりましたので長いご挨拶はいたしません。先ほど区長がお話をされたように、骨通りの一番端っこにはエコー院がございます。そこにはターヘルアナトミア、解体新書の石碑もございまして、私の家内の実家の菩提寺でございますし、また橋場には平賀源内の東京都史跡のお墓もございます。この荒川区と台東区、この接点のこの町にはたくさんの文化的な史跡があります。今日の、プロジェクションマッピングをご覧になった、その後にはまた明日さまざまに街をご散策いただければと思います。寒い中大変お待たせして申し訳ございません。ありがとうございました。泉様ありがとうございました。それでは本日ご多忙のところをご臨席いただきました地元の区議会議員の先生方をご紹介させていただきます。ここは地元議員を代表しまして台東区議会議員寺井康義様にマイクを委ねたいと存じます。寺井先生よろしくお願いいたします。皆さんこんばんは。もう長いことお待ちをいただいておりますから早いとこ済ませます。各議員を紹介させて、私ども浅草北部議員連盟ということで、この北側のを活性化しようというんで5人で動いております。それでは石塚武自民党幹事長、寺田明議員、早川太郎議員、水島道則議員、以上で失敗終わります。早くやりましょう、寒いから。寺井先生ありがとうございました。他にもご臨席いただきましたご来賓の皆様がございますが、時間の都合上大変恐縮ではございますが、お名前のご紹介をもって返させていただきます。お名前を呼ばれましたらその場でお立ちいただきますようお願いいたします。また準不動となりますことをお許しいただきます。台東区文化産業観光部部長河合拓司様、浅草商店連合会理事長丸山真嗣様、奥浅草観光協会代表理事根本治様、以上でございます。これをもちまして式典は終了となります。ご臨席の皆様誠にありがとうございました。ご講談ください。